今日はですね、実際に僕が以前使っていたパソコンをここに持ってきました。もう10年以上前に使われていたもので、かなり古いといえば古いんですけれども、パソコンの基本的な構造というのは現在も皆さんの使っているものと大差はないので、通常でしかもこういった形で少し少し見やすい形になっておりますので、これを使って紹介したいと思います。なお、やはり前の方でないと様子がよく見えないと思いますので、一応カメラで撮ってですね、こちらの画面に少し拡大しておきましたので見てください。あと、それでも多分後ろの人はちょっと見にくいと思いますかもしれません。と、一応この映像もですね、後ほど録画を公開しますので、そこでまた見ていただければというふうに思います。で、こちらのパソコンはですね、Windows なども動くパソコンでしたので、基本的には仕組みは皆さんが今使っているパソコンと同じものです。ただし、大型のケースに入っていて少しスカスカしているわけですね。で、まずじゃあ、CPU から紹介していきたいと思うんですが、この画面の真ん中ら辺に何かこういう丸いものがあるんですが、これは何かと言いますと、実はファンなんですね。風を送るファンです。で、なぜ風を送るかというと、CPU を冷やすためですね。で、このファンの裏側に隠れて、今は取り出せないんですが、このファンの裏側に CPU が入っています。というわけで、ここに入っているはずの CPU をですね、持ってきました。こういう正方形の形をしております。一応カメラの前で映すとですね、こういう正方形の形をしております。大体そうですね、大きさは5センチメートル前後の角だと思いますけれども、で、裏側を見ますと、こんなふうにですね、ピンがぎっしりとついております。生け花の剣山みたいな感じですね。何百本もピンがついておりまして、で、このピンがですね、このピンを電気信号が流れて、そのコンピューターのデータですとか、あといろいろな信号がやり取りされるようになっております。まずこれが CPU です。次に、メモリなんですけれども、このメモリはですね、このパソコンのこの位置に入っています。少しカメラを近づけてみましょう。こんな感じでですね、メモリーカードが今2枚ほど刺さっています。ちょっと1枚取り出してみましょう。よいしょ。こういった形の、形をしているのがメモリーカードです。こんなふうな形をしております。で、一応表面とそれから裏面にですね、メモリ素子の半導体がついて、IC がついているという形になっております。で、最近のパソコンはですね、このメモリも、この次に説明するこのシステムボードと呼ばれるボードにはんだ付けされていて、取り外せないものもあるんですけれども、以前、昔のパソコンですとか、あと最近でもサーバーのような大きなパソコンです、コンピューターですと、このようにメモリを交換できるようになっているんですね。それでより大容量のものを入れたりとか、あるいはより高速なメモリに変えたりということができるようになっております。その下にあります、この基板ですね。この基板のことを、システムボードというふうに呼ばれます。で、このシステムボードの上にですね、CPU ですとかメモリですとか、あとはいろいろな機器への配線がつながっていると。で、全体として、コンピューター全体が動くようになっている形になっています。で、このクラスのパソコンですと、システムボードがかなり大きいんですけれども、皆さんのノートパソコンに入っているシステムボードというのは、これよりもだいぶ小さくなっていると思います。多分、インターネットのいろいろな記事などで、ノートパソコンのシステムボードの画像なんかを見ることができると思いますので、興味のある人は見てみてください。では次にですね、主記憶装置、メモリーいきましたが、次に外部記憶装置ですね。
外部記憶装置の中で、これまでよく使われてきたハードディスクドライブというのがありますので、ちょっとお見せします。これですね。こういう箱型の機器ですね。なっております。で、ところでですね、このハードディスクドライブ、ディスクっていうのはなんか円盤という言葉の意味なんですが、ハードディスクドライブの中身を見たことのある人っていうのはいますでしょうか。実際に、じゃあ、ディスクっていうのでどんな感じかっていうのをちょっとこれからお見せします。実はここにですね、もう一つ、ハードディスクドライブを持ってきました。先ほど外したものと同じ大きさのものです。で、これはすでにもう使えなくなったので、ネジで蓋を開けました。一応ですね、このハードディスクドライブの蓋を開けると、一般的には製造会社の保証が効かなくなるので、良い子は真似しないように注意してください。じゃこれ開けます。開けるとこんなふうにですね、本当に円盤が入っているんですね。で、一応このハードディスクはちょっと見にくいかもしれませんけど、円盤が2枚入っています。で、この2枚の円盤が高速回転しまして、で、それで、ここに磁気ヘッドと呼ばれるものがあるんですけれども、ハードディスクというのは磁気でその情報を読み書きしますので、この磁気ヘッドというのが、まあ、いわゆる磁石ですね。これがディスクの上を入れあちこちに動いて、信号を読み取ったり、記録したりということをやっています。で、このハードディスクで、ね、3.5 インチって呼ばれるんですが、このディスクの直径ですかね、この直径が 3.5 インチであることから、そのように呼ばれております。あと、このディスク自体はですね、まあ、金属板だったり、あとは場合によってはガラスで作られているという場合もあると聞きます。金属で作られているものをですね、実はすごく硬いです。なかなか壊れません。なんで知ってるかというと、実際に僕は壊そうとしたことがあったんですね。なんでかっていうと、まあ、ある先生に頼まれて、そのデータを破壊するためにですね、もう使わなくなったハードディスクのデータを破壊するために、ちょっと壊すの手伝ってくれないって言われて、ハードディスクを壊すのをお手伝いしたんですけれども、すごく大変でした。なかなか壊れなくて。という経験があります。はい。それからと、ノートパソコン用のハードディスクはもう少し小さくてですね、まあ、こういう形をしております。で、これは2.5 インチと呼ばれておりまして、まあ、僕が実際に開けたわけではないんですが、多分直径 2.5 インチのディスクが入っているものと思われます。最後に最近ですと、多分皆さんのパソコンに一番入っているのはこちらではないかと思うんですけれども、ソリッドステートディスク、SSD と呼ばれるディスクです。で、これは先ほどのハードディスクのような円盤ではなくて、半導体でですね、情報を記録しております。で利点としては、アクセスのスピードが速いということと、小さくて容量を大容量化できるという、まあ、そこがやっぱり一番の利点ではないかと思います。あと、消費電力も小さいというのも利点ですね。逆に欠点としては、その半導体の性質から、読み書きの回数が、にちょっと上限があるっていうことですね、性能の上で。ただしそれも何十万回っていうオーダーですので、多分皆さんが普通にパソコン使っている範囲内ではほぼ問題はないと思いますけれども、まあ、そういう欠点もあります。ちなみに先ほどですね、3.5 インチのハードディスクと 2.5 インチのハードディスクと、まあ、この SSD とお見せしましたけれども、この中で一番容量が多いのは実はこの SSD だったりします。はい、それからと、外部記憶装置でよく使われていたのが、この DVD とか CD ドライブですね。まあ、DVD とか、あと CD を再生、記憶するドライブというのも使われておりました。まあ、現在も少し使われているかもしれません。一応こちらのものは箱型のもので、パソコンに内蔵して使うような形になっております。次にお見せするのはですね、昔使われた外部記憶装置で、先ほど話に出ましたフロッピーディスクです。こういった形のプラスチックのケースです。で、
これ上にですね、シャッターがありまして、まあ、普段は閉まってるんですけれども、これフロッピーディスクドライブっていう機械に挿入すると、ここのシャッターが開いて、で、磁気ヘッドが、この中にですね、薄いプラスチックのディスクが入っていて、そこに読み書きをするという形になっております。これ大体15年ぐらい前まではよく使ってた記憶があります。今は多分入手するのも結構難しいんじゃないかと思うんですけれども、あとですね、これ容量がどんくらいかったかというと、1枚あたり大体1メガバイトから 1.5 メガバイトですね。だから単位に気をつけてください。ギガバイトじゃなくてメガバイトですので、なんか画像音声系のデータはほとんど入らないと思います。それからさらに時代が遡りまして、これもフロッピーディスクなんですけれども、これは5インチという、先ほどの 3.5 インチ、若干大きめのフロッピーディスクです。大きさ的にはまあ CD なんかと似た感じかもしれませんね。で、このフロッピーディスクですね、ケースというよりはなんか封筒っぽい、こう、ペラペラのものに入っていて、しかも、この窓からですね、ディスクの本体が露出しているので、手でも触れているというような感じになっています。これはですね、さすがに僕も使ったことはないです。そうですね、使った機会はなかったですね。一応、使われている時代には生きてましたけれども、あまり使った経験はありませんでした。あともう一つですね、これも現在ちょっと廃れてしまったメディアだと思うんですけど、これは光磁気ディスクと呼ばれるものです。マグネットオプティカルの頭文字をとって MO とも呼ばれておりました。で、先ほどのフロッピーディスクとほぼ同じ 3.5 インチの大きさなんですけれども、ただこちらの方はですね、容量が少しありまして、これまあ使われてたのは20年前ぐらいから15年前ぐらいなんですけれども、230メガバイトという当時としてはすごい大容量の外部記憶装置でありました。あとはですね、皆さんがよくご存知の USB メモリですね。こんなのもあります。ただし、ちょっとこれ特殊なのはですね、キーがついてるんですけれども、これ何に使うかというと、暗証番号を登録して、中のデータを暗号化できるという仕組みになっている、ちょっと特殊な USB メモリです。我々普段使っているものよりも若干値段もちょっと高めです。あとは、SD カードなんていうのを皆さんよく使っているんではないかと思います。今ですと、そうですね、この授業を録画して収録しているビデオカメラもですね、記録はこちらの SD カードに記録されたりしております。最後に、番外編なんですけれども、先ほどですね、その計算機ということで、携帯電話も計算機なんですよって話をしましたけれども、ちょっと携帯電話1台持ってきました。こんな形の携帯電話でして、なんでわざわざこれ持ってきたかっていうことなんですけれども、皆さん多分ですね、授業じゃ、携帯電話を使ってる人が、iPhone、Apple の iPhone ですね、iOS のものか、あるいは Google の Android の携帯電話の、多分ほぼどちらかではないかと思うんですけれども、実はこの携帯電話ですね、Google のアンドロイドを搭載して登場した世界初の携帯電話の機種なんですね。で、ただし、これはそれを使うために買ったというわけではなくて、当時ですね、グーグルが、今から十数年前ですけれども、アンドロイドを世の中に出したときに、開発者の人にですね、その開発用として使ってもらうために、グーグルが直接、この開発用のキットとして、この携帯電話を売ってたことがありました。でそれをこれは僕が個人的に買って持ってたんですけれども、そういうAndroid DevPhone 1と呼ばれる携帯電話です。でこの携帯電話ですね、ちょっとした特徴がありまして、このモニちょっと少しですね、筐体厚いんです、厚みがあるんですけれども、なんでかというと、これですね、こうモニターをスライドさせると、キーボードが現れます。
フルキーの物理キーボードが入っていてですね、でこれでこう親指でピコピコ文字入力ができるという仕組みになっているというので、まあ、ちょっと珍しい形ではないかなというふうに思います。まあ、以上ちょっと番外編ですけど、携帯電話の、Android の初めての携帯電話の紹介をさせていただきました。はい、ということで、大体、コンピューターの紹介は、こんなところになります。まあ、もし何かあと質問がありましたら、また後で質問してください。それではちょっと切り替えますのでお待ちください。